はい、というわけでお疲れ様です。お疲れ様です。見事2位、今2位になっちゃったけど最後まで1位だったということで、今マンダレーベイの方に来ておりますが、ね、まずはじめに自己紹介お願いします。はい、AWS 事業本部オペレーション部企業イノベーショングループの吉と申します。はい、よろしくお願いします。今回なんか参加されたアクティビティ、これってどういったものなんですかね。はい、これはまあ、今回のラスベガス会場となっている場所で行われたフォーミュラ1のコースを実際に走れるという、こういうアクティビティになってました。え、普段ヨシさん結構こういうのやられるんですか。まあ、家でもちょっとハンドルがあったりしたかな。あと本物の車で運転するのが結構好きなので、モータースポーツは大好きです。そうなんですね。そうですね、ギリギリ惜しくも2位に落ちてしまったので、もう一回1位に返り咲きたいところですね。まあ、でも午後まだいろいろセッションとかもあるので、まあ、ちょっとこのぐらいにして楽しいリンイベントエンジョイします。ありがとうございます。ちなみになんかセッションとかはどういったもの聞かれてたりしますか。主に生成系 AI とか、あとはニューサービスのオーロラ、リミテッドデータベース、はい、あとここでやってるゲームで、はい、参加してます。素晴らしいですね。じゃあ、もうあともうほぼ最終日というところですけど、なんか今までで一番思い出に残っていることってありますか。一番思い出残ってんのはゲームデーですね。はい、何系のゲームデー参加されたんですか。ですね、まあ、何系っていうと、多分セキュリティ系の、仮想のお客様のウェブシステムを担当している一人として、侵入された後、上司がなんか不正なサービスを残しちゃったから、止めてくれとか。感じのシチュエーションでやるようなやつです。ゲームで大体上司何回やらかしますからね。困った上司の尻拭いをしてます。ありがとうございます。はい、というわけで、まあ、ラスト1日なんですけど、これも楽しんでいきましょう。はい、じゃあありがとうございました。